はい、皆さんこんにちは、シャタヨシャタです。後ろ見てください、マルチめくり上がってますね。はい、台風24号被害です。はい、ただ警備ですんで、これからですね補修作業やっていきます。それとですね、今日はもうそろそろ春菊も発芽してある程度大きくなってきちゃってますんで、まず除草してですね、この穴の中、はい、そして2つぐらい出てるやつを1本に、はい、間引きですね。そして間引きしたものを出てき発芽してないところに移植する作業をやっていきたいと思います。行ってきます。はい、マルチを直すのはやっぱりここあれですね、飯島さんから言われてましたね、強風で飛ばされるんじゃないかって。はい、さすがにあの台風は飛ばされちゃいましたね。これでこれがですね、溝切り名人とかいうスコップなんですけど、はい、これでこういう感じで、はい、それからまずここ除草ですね。でこれ2つ取りやすそうですね、移植もしやすい。まず除草ですね。はい、これ3つ出てますね、これはいらないかな。はい、でここ出てるな、これは移植する必要ないですね。うん、ここ出てますね。で中入っちゃってる感じ。はい、これでここでいいのか。でここ除草、はい、ここは除草と、これ間引き、はい、これだから、これをちょっと有効利用したいなってところあるんで、だからここか、はい、ここ何も出てませんので除草して、ここの1本こいつですね、これ指突っ込んで泥ごと取って、はい、ここにブスッと、はい、でこれで移植完了ですね。どうだったでしょうか。塚原さんからも言われました、春菊しっかりお金にしていきましょうと。私もそう思います。前回クイズの回答はホライズン、はい、成分名ちょっと確認できないんで申し訳ないですね。ホライズンが正解です。そして今回のクイズは、私が春菊、はい、マルチを直した、はい、除草した、間引きした、あともう一つやったと思うんですけど、それは何かをご回答ください。以上、シャタヨシャタがお送りしました。じゃあ。